新山の競馬も見たことがないやつがって言われたことがあります。確かに僕は新山も愛成功もミスター CB のレースすら見たことがありません。でも今僕はこう思ってます。5年後10年後に俺はこの馬を目の前で見てたんだって、そう言える名馬を今日この競馬場に見に来たんだってこと。あなたがいるから競馬は楽しい。